さあ、六本木ヒルズから DJ 太郎がお届けしております。Hello World。今夜は、ハロワ美容室へようこそ、最旬ヘアスタイル会議です。今、日本のヘアスタイルどうなってるのか。今夜はスタジオにヘアスタイルのことならお任せあれ。ヘアスタイルのトレンドの鍵を握るスペシャリスト集団をお招きいたしました。渋谷神南にあります人気ヘアサロンブロック代表の山本博さん、そして、インスタのフォロワーが10万人のモデルルーコさん、ありがとうございます。イエス。そして雑誌スープなどで活躍中のモデル夏目しのさんです。こんばんは。よろしくお願いします。こんばんは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。しますさっき撮ってた写真もインスタの上がるの、ひょっとして。じゃあ上げていいんですか。上げ上げでお願いします。やった。よろしくお願いいたします。はい、ね、じゃあ今日はですね、一ついろいろとヘアスタイルについてお話を伺っていきたいと思いますので、皆さんよろしくお願いしますね。よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。さあ、まず山本さんが代表を務めますですねブロックは、まあ、雑誌のヘア特集で見ない号はないほどの人気サロン、ありがとうございます。お世話になります、はい。山本さんご自身はもう20年以上ものキャリアを、お持ちでいらっしゃって、かなり多くの著名人からも支持されていらっしゃいますと。例えばこうどんな方を手掛けてらっしゃるんですか。言える範囲で。言える範囲でですよね。超多いですよ。超多い。いやでもね、まあ、例えば江倉奈々さんとか、はいはい、まあ、成宮博樹さんとか、はい、どうしようかな。言える範囲で、まあ、麻生久美子さんとか、たくさんいらっしゃいますね。蛭川優さんとか、はい、まあ、なんかその他、その他たくさん、はい、お世話になってます。いろいろジャンル的にもいろんな幅広いね、そう、皆さんいらっしゃいますね、はい、そのぐらいにしといてあげましょうか。、はい、そもそもですねヘアスタイルのこの流行っていうんですか、やっぱトレンドみたいなのってどっから来るんですか。なんか東京っていうくくりにすると、うん、やっぱりファッションのやっぱり早いところでもあるので、うんうん、やっぱりパリコレとか、はい、東コレとか、まあ、そういうところをやっぱり参考にしたいものを、うん、まあ、少しずつ落とし込んで広がりが出ていくっていうのが、まあ、ちょっと真面目に答えちゃいましたけど、うん、どうやって決まるのかなと思うんですよね。誰かが言い始めるとそうだっていう感じになるのかなとか思ったりとかって。でも本当になんかこういう今日も雑誌何でしたっけ、スープさんとかの、はい、ちょうどこういう時とかにも特集っていうのがやっぱりいつもしてくださってるので、る、うん、まあ、こういう中でなんか例えばこうウェーブとか、いいですね、なんかストレートっていう一つのこうなんか切り口をこう雑誌屋さん自体もちょっと作ってくださってるんですよ ね、うん、そうするとなんかこう例えばストレートとかウェーブっていうものに対してそういうなんだろうな、こうファッション的なトレンドをこう混ぜながらこう作っていくと、まあ、なんかこうヒットするものっていう、ね、スイート&ガーリーとかね、いろいろこう、この絵が一番いいですよ、ね、そうですね、今この雑誌をね、今日モデルさんお二人がこうやってお持ちのこの感じがいいですね。どうやって見んのって方は番組のホームページの、ハローワールドのトップにあります YouTube ライブの映像でスタジオの中も覗けますから、はい、ぜひ、そんなお三方の様子もチェックしていただきたいと思います。そしてルーコさんはもうさっき言った通りこう、はい、インスタのフォロワーが10万人を超えるって、ありがたい。そういう人をインフルエンサーって言うんですよ。いや嬉しいですね。インフルエンサーじゃないですよ、インフルエンサーね、こう影響力のある人ってすごいね。いつも どんなのをこうアップしてるんですか。なんか最近買い物とかも本当に好きで、うんうん、なんかみんながこうどういうものを着てるのとか、どういうメイク道具を使ってるのとか、三つ編みの仕方教えてとかもすごくコメントをくださるので、そういうのを答えたりとか、うん、それに答えてくれるんですね、はい、してるようにはしてます、ね、大変だけどでも楽しいですよね。楽しいです、とっても、ね、下手するとこう、まあ、インスタって写真だけで成立するのもいいとこなんですけど、うん、なんか書く文字よりもハッシュタグの方が長かったりする人いますね。長いですよね。かわいい、かわいい原宿渋谷神南なんとかみたいな、足すと書いてある文字よりものすごいこう、ね、シャープシャープシャープみたいなね、はい、いろんなトレンドがあります。でちなみに、モデルのお二人の今のヘアスタイルはどんな風に。ルコさんは三つ編み。三つ編みです。毛先は金髪にしてます。あ、本当だ本当だ。2センチだけって言って。あ、なるほどなるほど。たった2センチ。おしゃれ。ね。でもこれもちょっとこうライトな感じ。なんか山本さんに毛先整えてもらってて。うんうん。綺麗にちゃんとね、そこね、はい、いいですね。今ちょっとキャップをかぶってらっしゃるからなんですけど、しのちゃんはどんな感じなんですか。普通に。もう普通だけ。おしゃれ。ね、いやおしゃれ。おしゃれですよ。ずっと明るくしてたんですけど。うん、色を。はい。今年からは黒。
ちょっと僕と逆の方向性行くみたいな、うん、はい、ね、でもなんか黒は黒で黒がいいなと思う時期があったりとかありますよね、うん、やっぱ気分とともにいろいろ色もそうですけどね。でも周りの子が結構黒にしてます。あ、今、うん、あ、でも多いかもね。多いね、うん、今ちょうどなんかちょっとそういうなんか黒というかダーク系の色がひょっとしたらね、うん、こう皆さんのこう気持ちに止まっているのかもしれないですね、うん、はい、さあ今日はですねこのお三方、まあ、プロの声、そして街行く人の声、そしてラジオの前の皆さんの声、さまざまな声を交えて男女それぞれのヘアスタイルをですね、まあ、真剣にあだこうだ言っていこうというふうに思っておりますのでよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ一曲をお送りした後はですねヘアスタイル会議いよいよスタートです。はい、1曲目、お送りする曲は難波志保ちゃんで髪を切る8の理由、うん、8か何でしょう。ツイートす、ね、ツイートするの忘れてた。してして、私もするツイートするの。シャープ HW813 ね。お願いいたします。俺が番から来ましたね。こうなんかあの本当に伸びっぱなしのジャスティンビーバーみたいな感じね。本当にジャスティンビーバー。ベイビーついてこないぜこれじゃっていうね。ベイビー歌えない感じの。ベイビー歌えない感じの。はい。Before ね。しかし面白いね。なんかその。やっちゃっていいのかな。はい。はい。やっぱりこのドライヤーが一番なんですか。これもう昔からありますよね。この下なんだっけ。いやこれ一番いいですね。でいいってまあでも風の強さと熱の強さがまあでもリアルにこう一番出るし、まああんまりすごいこうのたまに出るんですけど、はい、なんかねもう慣れたものをずーっとあるんですよね。そういう意味じゃすごいこれロングセラーですよ、ね、マジでもうこれ多分この会社仕事してないです、ね、これだけで、はい、もう一番美味しいグローバルスタンダードってやつですよね。そうなんですよ。すごい。はい、いろいろ置いていただいて、スタートするタイミングはまた後ほど。はい、まだなので、はい、まず最初にあのものだけ、はい、はい、あ、いいご準備だけ、はい、準備だけじゃあちょっとお願いします、はい、なんかアカウントもあるの JW。 ん？アカウントもありますよね。ありました。これこれ。そう。あ、そうなんですね。この一番上ではなくてですね。あ、そう、それが、あのちょっと流血で髪が赤くなるぐらいの感じね。これです。はい。染めたっていうことですね。ハローワールド113。これは脱いだ方がいいですか。はい。ハローワールド。突然後ろが。はい。これいかんこれ。はい。ハローワールド813。そうです。なんかね、あった ツイートしてくれてる。ええとか言ってツイートした。そう、番組で。そう、ありがとうございます。ありますよ。すごいね、全部一緒だね。なんかネットやりながら音と映像とすごいよね。なんかね、みんな今ハイブリッドの時代になりましたね。いろんなことをね同時期に。本当ですよね。うん、わあ、なんか リツイートしてくれたおかげでツイッターのフォロワーがめっちゃ増えててびっくりした。あ、ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。言ってる矢先にどんどん増えていく。矢先に増えた。すごいね。すごいですね。そういうあれですね、人難のあたりもこう随分変わりましたね。めちゃくちゃ変わりましたね。僕昔1-5-15に住んでたんですよ。やばいですね。めちゃめちゃ近いですね。めっちゃ明治ハイツに住んでたんで。明治ハイツってあの何ですか、大きいトイレがあるじゃないですか。大きいトイレがあって、こっち、あ、区役所の前の、そうですか、はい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 、でここにこう真四角の小浅デザインさんの隣に、なんか真四角のマンションみたいな。あった。今亡くなったんですよね、平地。亡くなりました。角でしょ。そうそう、角です。あそこ、あの細い道入る手前の、はい、あ、今亡くなりましたよ。最近ここ半年。いや、もうそ見えてなかったんだ、もうすごい。あるもんだと思ってました。あ、すいません。あ、
お送りした曲は難波志保ちゃん髪を切る8つの理由をお届けいたしました。 J-WAVE Hello World、あなたのイメチェンハロワ美容室が応援しますと。最旬ヘアスタイル会議です。スタジオには美のスペシャリストたちお集まりいただいております。まずは渋谷神南人気美容室ブロック代表の山本博さん、そして、この間もですね、アップしていらっしゃいました。今のはツイッターだったのかな。ツイッターです。ツイッターですね、ですがインスタのフォロワーも10万人もいるというモデルのルーコさん、さらに雑誌スープなどで活躍中のモデル夏目しのさんです。引き続きよろしくお願いします。さあ早速一つ目の議題ですけど、最旬ヘアスタイル調査男子編行ってみたいと思います。今回はですね、はい、番組で、まあ、渋谷原宿町行くですね人々のヘアスタイルを調査してきました。で、あの男性の皆さんですね、ナチュラルに見えてかなり結構実はこだわりがあるようでございまして、そんな街の声まずは聞いてみましょう。どうぞ。公平です。大学生です。今はちょっと前髪はこうアイロンで整えて片方に流すようにしてます。僕好きな芸能人エータなんですけど、エータの髪型結構参考にしてるとか好きだなって思ったり、僕はちょっと前髪の癖毛がひどいのでヘアアイロンは必需品なんですけど、友達の家に泊まりに行く時とかはいつも持っていきます。秋秀です。20歳の学生です。僕の髪型の名前はふわふわスペシャルで、イメージはこうツンツンしすぎない程度にこうふわふわさせて丸みを持たせる感じです。こだわりは毎朝朝にシャンプーすることです。和樹です。ちょっと爽やかキャラを狙ってるんで前髪上げてみました。今彼女いないんで狙いに行ってます。伸ばしてちょっとイケイケにしようかなと思ったら全然似合わなくて結局切っちゃいました。やっぱり爽やかって言ったら今だったら3代目ジェイソルブラザーズとか若干ジェルでバッチリ決めてる感じが憧れです。いやいや、なんかまあなんていうんですか、カッチッとしてるヘアスタイルではないのでそんなにこだわってるわけ、うん、なんか さりげなさがいいのかもしれませんけどね。一人目の彼アイロン持って歩いてる、すごいですね。すごいです、すごいですね。結構意識高いですよね。でもなんか最後の形はそんなにその意識高い感じのしない雰囲気をなんか素朴さをなんか本気で作ってるんじゃないの。なんか、ね、それも大事ですよね。なんか、まあ、あ写真一人目の彼、今ちょうどあのお写真もですね、どんな男の子なのかっていうのはあの番組のホームページのトップ、あの映像でも見れますから。3人目の彼なんかね、ちょっとこうやっぱこうおでこを出してる感じが僕はなんかこう清潔感もあって好きなとこですけどね。3代目 J-Soul Brothers を狙ってる、いやの誰を狙ってるのかな。誰全員同じ髪型じゃないかね。雰囲気っていうのは確かにあると思いますけど、はいね、最初の浩平くんの感じはやっぱりあれですかね、であのデビュー当時のジャスティン・ビーバーくんみたいな。あ、本当だ、まあ、でもそうです ね、 本当だ。ビーバーヘアとか言われてましたけどね、ベブヘアとか言って自分で言ってました、ね、あれ、15歳の時の彼、僕インタビューの時言ってました、ベブヘアって知らない知らないの君って言われました、はい、さあどうでしょ う、 こう山本さん実際にこうブロックに来る男性のお客さんは最近どんな、なんかこうオーダーっていうか多いんですか。まあ、でもちょっとこう今最近なんかこう70年代っぽいとか、それからまあ50年代のちょっとこうトラッドなこうパキッと、はいはい、まあ、ちょっと前からずっと流行ってはいるんですけど、七三みたいなものとかのとか、うんうん、まあでもいろいろファッションバラバラなんで、はいはい、特に渋谷とかだと本当にオールジャンルで、まあ逆にできないと生き残れない。なるほどなるほど、 これがっていうのもありますけど、なんで多いっていうのがあんまり本当にこういろんな方お見えになりますので、うん、タイプ的にね、うん、どうですか、そのもうかっちりこうしてくださいっていう人の方が多いですか、それともあの少しちょっとなんかこう雰囲気変えたいんで逆になんかこう いい提案ありますかとかお任せしますっていう人もいますか。あ、いますよ。いますやっぱりそこは、はい、やっぱりなんかこうなんていうんですかね、服変えてきてくれるこのバージョンもやっぱり多くて、うん、あ、なるほどなるほど。多分モデルさんなんかもきっとそうね、うん、衣装変えたら髪変えたりとか、気分的にね。で髪変えたらなんか服も変えたりとか、あ、なるほど。ちょっとこうなんかその順番の取り越してるみたいな、なんか、うん、なんかストリートっぽい服を着だしたらちょっとストリートっぽさ欲しかったりとか、トラットっぽかったらとかっていうことなんですかね。そうなんです、まあそういう、ファッションに合わせるこうヘアスタイルの感じと、はい。
どうでしょう、まあ、スタイリスト歴もう20年以上ある山本さん、この20年もう ね、 はい、僕ね、はい、このその何ですか、20年男性のヘアスタイルのこう流行って、なんか大きく見るとどんな風に変わってきたかとかってありますか。でもなんか時代感はやっぱりずっと、やっぱりこうちょっと前なんかだと、やっぱりこう 80s っていうキーワードをもとに、こういろんなジャンルにこう派生したこうヘアスタイルがあったりしたんですけど、今また70とか50年代っていう、こうどっちかというと奇数月の時と、なんかこういつもこう結構分かれて出てくるんですよ、ね、その辺なんかやっぱ音楽ともちょっと近いところ実はありますね。ありますね、すごくリンクしてますね、そういうところはね。そうなんだ。なんかまあ先ほどのコメントの中にはね、もう彼女も欲しい爽やかなヘアスタイルしてるっていうね街の声もありますけど、女子から見てなんかこうグッとくる男性のヘアスタイルっていうなんかあるんですか。すっきり聞きたいね。すっきりしてるの好きです。長い短いだったら短い方が、長くてもいいし短くてもいいんですけど、うん、なんか中途半端はやだ、やだ、どっちかにせえ、うん、すっきりどっちかにせえっていうことですね、はい。しのちゃんはどうですか。私あの普段仕事の時はカッチッとしてるのに、ええ、休みの日はちょっとああみたいな感じとか、なんかふんわり下ろしててみたいな感じです。あれ今日は、いや今日休み、はい、みたいな感じですか。少女漫画か少女漫画か、読みすぎですね。じゃあ今度逆にあの、まあ、これはちょっとないなっていうのとかありますか。苦手とか、富士山かくらいなんかこう筋盛りみたいなみたいな、やばそれやだ。あれでも技術的に難しいですよね、あれだけのなんか盛りというかボリュームとかいうか、もう いなくなりましたけど、一時のこうギャル奥みたいな、僕見たらカサゴかとか思うよね、代々木第一体育館みたいなこすごい、ね、あれはあれで難しいですよね。僕多分できないです大事にしなきゃ、避けて通ってかもしれない、ね、なんかね、まあまあ、いや、まあ、自分もね人に今も含めてわからないですけど、こうなんか昔の髪型見るとあダサいなと思ってあ、ありますね、ですよね、こればっかりはね、なんかね、あまり人のこと言えないんですけど、で実はですね、さっきからうちの番組のあの AD の、 あの本田っていうのがいるんですけど、後ろに座ってましたら月火担当なんですよ。だから水木関係ないのに、なんでお前さっきからいるんだって感じなんですけど、なので今日ちょっとこのハロワ美容室に呼んじゃいました。最近ですね、髪の毛こう彼見ての通りボサノバなんですよ、うん、なんかこうもうあの忘れ去られたジャスティン・ビーバーみたいになっちゃったわけですよね。で山本さん言っていいですか、毎回やっぱこういう企画で思いっきり切らして、いわゆるさっき言ってたそのなんていうんですかね、ちょっとこう昔っぽい、アイビーっぽいっていうあれじゃないですけど、カチッとしたヘアスタイルにしてかっこよかったんですよ。そっから彼変わってくるだろうなと思ったのに、気がついたら全く同じ髪型に戻ってるんですよ。で君はそれあの意識して揃えてそういう頭にしてんじゃないのって言ったら自然にこうなるっていうんですよ。山本さん、まずあの美容師さんね、スタイリストさんの観点から聞きたいんですけど、黙ってて伸ばしたらこれになりますか。このなんていうんですか、キノッピーみたいな、キノッピー、そうですよね、不自然でしょこれ若干じゃ、まあ、ちょっと狙ってはいるんじゃないかな、狙ってはいるとかありますよね、もう笑いに貪欲だぞただですね、やっぱちょっと彼もうちょっとポップ感欲しいんで、まあ、最春のイケてる男にチェンジしてもらいたいんですけど、山本さんよろしいですか、はい、よろしくお願いしますですね、はい、ということでございまして、ハロワ美容室生放送中に、ホンダのイメチェン計画スタートです。ホンダはですね、エータさんや3代目、ね、メンバーを超えられるのかと、ここで出ました、また3代目、キーワードが。はい、じゃあ山本さん、ホンダをよろしくお願いいたします。お願いします。よろしくお願いします。イェーイ。じゃあ、もう早速、よろしくお願いいたします。すごい、早速撮ろう。もう僕がやってほしいのは、なんかあの、なんですか、あの、七三をもっと二八にした2だけ剃ってないやつ。僕はあの、08とか09とかって言ってるんですけど、あれ、ああいう頭って何て言うんですか、09。あれなんて言うんでしょうね、あれ気をつけないと本当最後前髪だけ残ってちゃん大五郎みたいな感じになっちゃうんですね。どんどんと、ね、どんどん取ってっちゃった人、これずっと流れてるんですか、これ流れてます、すごい、08招待ってことを呼んでますけど、
俺も遊びたいけどできないんだよな。リアルに言っちゃっていいんですか。もう何でもいいです。もう僕が切った方がいいですよね。いやルーちゃん俺切ってよ。それはちょっとそれはこれリアルに本当にもうどんどん進めていっちゃっていいですか。はい、大体ですね、お願いします。15分くらいは、20分くらいは5時間あります。はい、はい、あ、僕だと。いいですか。どうぞ。ちょっとすごい楽しみ。あ、すごい、バリーさん、すごい、バリーさん、そう、おお、すごい。すごいすごい、やばい、これ、いや、これいきなり08のパターンに08だ。今ツイッター見てるけど、ツイートやばい。え、すごい。え、早くない？すっきり感あります、すっきり感あります。あ、でもすごい綺麗です。鏡ないから。あ、わからないんだ。わかんないやつだ。あ、見えてるやん。あ、そっか、見えてた、見えてるやん、見えてた、見えてるやん。え、この声も全部入ってます、入ってます、すべてノンカットだから。いい、ノーカット。うわ、すごい。え、いっちゃっ、え、これどう、迷いがない。でもいいじゃないですか。あ、でもなんかまだわかんないっす。全然まだね、今かぶってるから。ないとこが、やばい。受ける受ける。なんだこの感覚。いやー、もうね、のっけから今すごいんですよ。どんな風に様子見ながらやるのかなと思ったら、山本さんいきなりバリカンを持ってですね、迷いがない、横全く全部ガー行きました、うん。僕よく言うんですけど、七三の分け目 の例えば七と三の三が全部ないみたいな、はい、あるじゃないですか、うん、もう07っていうのか、一発だ08みたいな、08、そんなのどうですかなんて言ったらね、うんとか言いながらバリカンでガー行きました。すごい、もう全然違う。気持ちいいですね、見てて。でも好きです、すごい、もう好き。2人の反応はいいですよ、うん、はい。さあ、本田一体どんな風になるんでしょうか。この後はお知らせを挟んでですね、ジェイブからゴールデンウィークおすすめのイベント情報、さらに皆さんからのメッセージもご紹介します。